みんな旅してる？どうもしげです。北海道8日目3月16日旭山動物園。それではスタート。36度6分、今日もよく寝れました。いいゲストハウスでした。チェックアウトしたので次の宿に向かいます。昨日昼間は10度超えてたのに朝はやっぱり氷点下なんですね。今日のホテル R ホテルズインに荷物だけ預けたいと思います。荷物預けたので駅に向かいます。この雪に囲まれたスタバおしゃれすぎんかい。窓の外は白銀世界。ここのスタバ死ぬほどおしゃれだわ。旭山動物園開園まで作業します。動物園開園してるので駅前のバス乗り場へ向かいます。6番バス乗り場から旭山動物園行きに乗ります。動物園行きのバスが来ました。およそ40分で旭山動物園バス停に到着しました。冬は10時半から3時半まで。旭山動物園入場しました。思ったよりだいぶ空いてそうです。入ってすぐのところにもぐもぐタイムの案内が出てます。これが園内マップです。荷物がある人は300円から500円でロッカーに預けられます。ただいまの気温は 2.5 度6度です。まずは主役ペンギン館。こんなチューブ状の水槽もあります。おお、すごい速い。こんな泳いでる姿も、おお、いっぱい来た。空を飛んでるようにも見えますね。ペンギンは肺呼吸ってことで呼吸してんのかな。これみんなで仲良く直立してますね。なんかめっちゃカニの匂いがする。ペンギンのお散歩は11時と2時半の1日2回らしいです。よし、次はアザラシ館だぞ。すんげーだらけて泳いでる。でかい。これが有名なチューブ状の水槽。おお、上から降りてきて下からも登ってくる。2頭続けて登ってくる。続いてはホッキョクグマ館。陸上最大の肉食動物ホッキョクグマ。最大 2.5 メートルにもなるという体長。でかい。水の中に入りそうで入らないところが面白い。ホッキョクギツネ、ちっちゃくてかわいい。人だかりができてる人気者のレッサーパンダ。すごい安らかに眠ってる森林オオカミ。微動だにせず休んでいるエゾシカたち。タンチョウが氷を食べてる？え？猿多くない？続いては猛獣館。アムールトラ、迫力がすごい。アムールトラ、すごい迫力。ライオンもいるんですね。眠そう。ヒグマ、遠いけどでかい。アムールヒョウ、迫力満点。立ち上がって帰っていく。腹減ったので園内で昼飯食います。休憩所内は結構広くなってます。食堂のメニュービールもあります。飯来ました。芋豚丼です。旭山動物園からチャンネル登録よろしくね。もうすぐ2時半なのでペンギンのお散歩見に行きましょう。
ここがペンギンの散歩ロード。ペンギンのお散歩スタートです。おい、どうしたどうした、途中で急に止まったぞ。このままだとバス乗り遅れちゃうぞ俺。目の前まで歩いてきました。後ろ姿ぴょこぴょこ歩いてきて可愛いね。手広げながらバランス取って歩く姿が可愛いですね。次のバスが14時40分なので乗り遅れないように引き上げてきました。旭川駅行きのバス間に合いました。旭川市街地4条9丁目まで戻ってきました。それでは本日のホテル R ホテルズインにチェックインします。今日の部屋セミダブルルーム、一人には十分すぎる広さです。部屋のユニットバスも十分ゆとりがあります。うわー、なんとか動画のアップロード終わった。飲みに行きます。今日はフラリートという飲み屋街にやってきました。今日は閉まってる店も何軒がありますが、楽しそうな雰囲気です。今夜は視聴者さんがコメントで教えてくれた銀猫行きたいと思います。今日は休館日とさせていただきます。ノンアルビール。お通しの漬物、縁側塩、若鶏の砂肝の周りの部分、豚レバーはタレで、続いてネギマタレで、ピーマンの肉詰めはタレと塩半分ずつで持ってきてくれた。串がうますぎて2本目に突入。俺は気づいてしまった。ノンアルなら何本でも飲めることを。旭川名物の新小焼きタレ塩半分ずつで、すごい迫力。撮影タイムの後にこうやって切り分けてくれてます。塩がももタレが胸です。いやー、うまかった。ボリュームもすごくて大満足。旭川もう一つの名物、塩ホルモン炭屋。本当になぜ俺は今日休館日にしたのか。ウーロン茶。これが旭川名物の塩ホルモン。塩ホルモンじゃんじゃん焼いてきますね。ホルモンが焼けるのを待っている時間、嫌いじゃない。続いてこちらも旭川名物だというトントロ。さすがトントロ、目を離すとすぐバーニング。かービールが飲みたいけど2杯目もウーロン茶で我慢。頼みすぎで最後残してしまった。申し訳ないことしたな、反省です。この辺りが三陸街という旭川一の繁華街のようです。一方買い物公園通りは人が全然いないですね。ホテルのランドリーで溜まってた洗濯物を一気に洗います。続いて乾燥機30分100円、60分分で200円。1時間で乾いてなかった。追加で30分100円。ネミー、洗濯物も乾いたんで
畳んでられます。おやすみなさい。3月16日の旅費は 11,342 円。旭山動物園からチャンネル登録よろしくね。それではまた明日会いましょう。